巨人、甲斐拓也さん、絶対タッチしてます。甲斐拓也、絶対タッチしてます。どこでどうセーフになったか、リプレイ検証で判定を負ったことに不満漏らす。全然タッチしてますよ。絶対タッチしてます。どこでどうセーフになったかという、間違いなくタッチはしてます。先にタッチしてます。自信はあります。よく言った。はい。タッチしてない根拠説明せよ。審判団。その場で激高して欲しかったが、よく言った。こちらがそれを判断できる映像なかったし、あの2回目のタッチに絶対の自信があるんだろう。これはいいんじゃない？こういうことはちゃんとアピールした方がいい。今後の審判への牽制にもなるからね。つか最初の判定であの間近で、しっかり見てたろうにミスジャッジってのがね。リクエスト中の会話全部公開必須にしろ。甲斐がアピールしてなかったとか言ってた。バカおったけど、アウトになってたから、アピールもクソもないわな。どこでどうアウトになったかを出した方が早いと思うぞ。ないんだから。